フカヒレと春雨ってどう違うん？どうもポメ吉パパだす。今日は静岡県からポメ吉ファンの Y さんが来るのでハチ公前で待ち合わせ。渋谷でイベントがあってそのついでみたいだす。ハチ公周辺は外国人観光客に大人気。ポメ吉もいつか有名 YouTuber になってポメ吉像を建てたい。ハチ公ショップでお土産買ったよ。オリジナルコアラのマーチも渡す。最近花粉症の症状が抑え目気味な気がする。薬飲んでるからかな。アレジオン Y さんなかなか来ないな。迷ったかな。写真が撮れねえ。写真が帰りの切符今買ってきたよ。かわいいかわいい。待って待って。切符取る。おお、花やったやった。花やったやった。かわいい。夜から降り出すみたいね。そうですね。その頃だもんね。私帰るの8時だから。終わるのがギリギリ。そう、傘いるがいらないか。傘一応折りたたみはあるけど、カッパーコインロッカーにしまってきてるから、終わるごと。煮干し食べてみる。東急ハンズまで案内して再びおやつタイム。あ、おて、おて、おて。おて、酒あげちゃった。おて。もうやらないかも。やらないのか。持ってないと。あ、そうなんだ。はい。おて。顎暴れてる暴れてる。難しいな。やりなるね。顎。ハイタッチは。おめきち座れ座れ。ハイタッチ。はい、お利口です。よしよしよし。逆光だったかも。こっちから撮ればよかった。今日はサメの服を着ているよ。よかったじゃん、モメキチ。かわいいかわいい。なんか探してる。おやつないかだって。おやつ向こう、おやつ。はい、どう？行こう。もうバイバイだ。もう戻ってこないから。行こう。行くよ。これお土産もらったじゃん。これ帰ってみよう。渋谷の街角、ポメ吉が歩く。小さなポメラニアン、愛と元気を運ぶ。心に響く毎日。
吉の生活楽しさ満載。ポメ吉の冒険みんなで共有。ポメポメポメ吉吉吉吉吉吉渋谷のスター、結構疲れた。座れ。待て。フライングしてお土産を開封してみる。これはポメ吉のおもちゃだね。食いつきがいいぞ。ボクシングみたい。遊び方がいまいちわからん。音が鳴るボール、これまた食いつき抜群。興奮しているぞ。取り出したら転がっていきそうだからこのまま遊ぶ。言ってみ、もう一回早くって。おもちゃか？うん。うんで？早く？おもちゃ欲しいの？おもちゃ欲しい人？早く？どれ？これでいい？これでいいか？ボールか？プレゼントを見ていきます。東京バナナの伝説のカレーパン、東京駅で買ったらしい。クリーム&ドーナツも美味しそう。今回はカレーパン、生地の味がしっかりあって良かったです。東京バナナドラえもんバージョン。これはさっきの煮干しね。ボールとバッグを机に引っ掛けるバッグハンガー。駄菓子たくさん。おめぎち、おめぎち、よかったね。ボール楽しいか？ボール楽しい？あーんって、ちょっとうるさいよ。静かにしてくんない？サドルカバーとキーホルダー。とめきち用のおやつ。マシュマロ食べちゃおう。どんどんお腹空いてきた。さつまいもチップス、ソーセージ。また太っちゃうな。これ初めて見た。フランキーチュールアイ。まだあるよ。大和の味カレーラーメン。他にもいろいろありました。あれ、これはもしかしてボールどこに行ったの？多分ベッドの下だ。どうした？ボール入っちゃったの？ベッドの下入った？取ってほしいの？あんたすごいです、ボイスちゃん。取ってくださいわ。自分で取れないの？自分で潜って取ればいいじゃん。ベッドの下にボール入るのなんとかならないかな。
します。バイバイ。